伝説が残るイケメンな戦国武将5選。1、片倉重長。伊達政宗の右腕と言われた片倉景綱の嫡男で、大坂の陣では伊達軍の先鋒として真田幸村と激戦を繰り広げています。2、直江兼続。名将元寇禄や定山騎団に、背が高く弁舌が爽やかで、容姿は並ぶものがない、という意味の記述があります。3、井伊直政。数々の文献に美男子だったため徳川家康に気に入られたという記述が残されています。4、織田信長。織田一族は美男美女が多いことがよく知られており、織田信長は細身で中性的な整った顔立ちをしていたと想像されています。最後の発表の前にチャンネル登録高評価。他にもイケメンな戦国武将がいればコメントで教えてください。5、明智光秀。明智光秀の子女はヨーロッパ諸国の貴公子のようだと記録されており、その父である明智光秀も若い頃は貴公子のような人物だったと想像されます。